皆様こんにちは。物語作家の武田殿下でございます。2020年8月7日、宗像市大島の宗像大社沖積屋遥拝所へお参りしてきました。2017年に神宿る島宗像沖ノ島と関連遺産群としてユネスコの世界遺産に登録された遺産群の一つです。沖積屋のある沖ノ島自体がご神域で、基本的には神職の方以外は上陸できないため、一般の方は通常こちらの遥拝所からお参りをします。そのため社殿には沖積屋と記されております。では当日の模様を動画にてご紹介いたします。こちらの画像は、遥拝所のお賽銭箱の様子です。先にお参りをされた方々がお供えをしていらっしゃいます。真ん中に映っているのは、私が当日お持ちした梅酒のワンカップです。たまには普通のお酒ではなく、梅酒などをお持ちすれば、神様も喜んでくださるのではないかと思いまして、こちらを選びました。
こちらの沖津宮洋廃場へのアクセス方法といたしましては、大島ターミナル、フェリーの乗り場ですね、大島ターミナルからバスで約7分でございます。詳しくはターミナルに設置されておりますパンフレット等をご覧いただければと思います。実際に歩いてみるのも面白そうですが、調べた限り30分ほどかかるということで、私はこのバスを利用させていただきました。皆様が神宿る島、宗像沖ノ島と関連山群、こちらの世界遺産に関心を持っていただければ幸いでございます。ご覧いただきありがとうございました。